もこと申します。先日ですね、私 YouTube で、大事なお知らせがあるという動画を上げさせてもらって、まあ、そこでですね、今年のゴールデンウィークの5月2日の大阪の京セラドーム大阪にですね、プロ野球の試合、オリックスバファローズ対ソフトバンクホークスの試合にですね、始球式をさせていただくという話をさせていただいたんですけども、こちらがですね、亡くなりました。まあ、このご時世というのもありますので、非常に、まあ、これに関しても、球団の方は、すごい英断をしてくださったなと、思っております。選手の方であったり、球団関係者の方、そして、ファンの、ね、方々、もちろん僕もそうですし、その他関わるスタッフのいろんな人のね、安全を踏まえてのことだと思いますので、もうこれはもう仕方がないと、思います。はい。まあ、ただ、その、一応、まあ、5月2日のはなくなるんですけども、まあ、一応延期という形でね、その、告知がされてますので、また日を追って、もしかすると、その、またその、僕も詳細を全く聞いてないんで、誰なんですけども、またその、なんかね、時期をずらして、またちょっと、そういう話を、まあ、いただけるかもしれないので、ちょっとそこはまた、はい。追ってご連絡させていただきます。とりあえず5月2日の始球式に関しては、亡くなりましたということでございまして、試合自体が、多分無観客になるんですかね。はい。もうこの、なんかね、情勢があるので仕方がないと思います。はい。まあ皆さんね、プロ野球とか、あんまり話してもわからんよっていうね、それで見てないよ、興味ないよって人もいるかもしれませんけれども、一応僕、そのね、2004年からね、大阪近鉄バファローズという当時大阪のね、本拠地あった球団があったんですけども、まあ僕が応援した年に消滅しちゃったんですけども、まあそこと、オリックスブルーウェーブっていうね、球団が合併して、できた球団がオリックスバファローズでございまして、まあ僕、正直ね、そっからね、まあもう正直球団を応援するっていう、なんかそういうモチベーションがもうなくなってしまって、まあなんかいろんな好きな選手だけ、いろいろね、野球の試合で見て、結果だけ見て、成績だけ見て、みたいな感じで満足してて、で、ニコニコ動画で活動を始めたのが2009年からなんですけども、2009年中ポケガリコーダーというね、ポケモンの授業動画上げ出して、もうネットでの活動が楽しくなって、そっからほとんどもうプロ野球見なくなっちゃったんですよ。で、2年前の、ね、オールスターで、当時オリックスバファローズにいたね、吉田正尚選手っていう選手がすごいなんか豪快な、バッティングをされていて、そこからまたプロ野球を復帰してちょっと見ようと、そういう経緯がありまして、僕は本当全然な、このオリックスバファローズの本当にこう応援し始めた、全然まだまだ時期が浅い、にわかなんですけれども、今はこうやってもうプロ野球やってくれて、すごい僕は毎日楽しみにしちゃいましてもらって、感謝してるんですね。なんていうか、この、多分もしかするとこの動画を見てる方の中に僕が毎日あげる動画を、もう本当に楽しみにしてるっていう方が、もしかしたらいらっしゃるかもしれません。そういう方々が僕の動画を楽しみにしているのと同じような気持ちで僕もプロ野球をすごい楽しみにしています。去年、このなんかいろいろな情勢のせいでね、プロ野球が延期しちゃいました。ただ、6月に開幕しました。無観客でもやってくれました。僕らプロ野球ファンっていうのは、もう本当にもう試合を、やってくれるだけですごい感謝してると。だからこの、まあ、今回の始球式流れちゃいましたけど、まあ、もしかしたらまたどっかでね、チャンスをいただけるかもしれませんし、試合をやってくれる。もうこれだけが、もう全てだと思ってます。こういう乗るのかなってもちゃんと試合をやってくれる、見せてくれる。選手たちの、打つ姿、投げる姿を見せてくれる。もうこれほどありがたいことはないと思ってます。本当にもう日々の楽しみなので、もうそのね、始球式どことかじゃなくて、僕本当にこう、試合をやってくれるだけでもう本当にここのとこから、嬉しいと思ってます。のでね、まあこれを見てるプロ野球とか興味ない人も、プロ野球ファンの人もね、なんていうかな、まあもう日々、自分の体、なんかその体とかね、みんなも気をつけてね、こう、見たいものを見る、好きなことをやりたいことをやると、まあそういう気持ちを忘れずにね、日々生活してくださったらと、思っています。はい。今日はね、まあそういうちょっと残念なお知らせになりましたけれども、はい。まあ、そんな感じです。またなんか、ちょっと、続報がありましたらね、またこうやって動画で告知させていただきますので、はい。よろしくお願いします。もう今日のところは、こういうお話をさせていただきました。はい。もう、これ以上あれかな、いうことないですかね。はい。ということで、ご視聴ありがとうございました。